ラジオネームスペシャルウィーク、アルコ&ピースの平子さん、酒井さん、こんばんは。先日サッカー J2 の湘南ベルマーレが史上最速での J1 昇格を決め、湘南の風のハン君もツイッターで半端ねーと興奮をあらわにしていましたが、酒井さんは特に神奈川県出身ですので同じような思いも抱いているのではと思いますが、どう思われましたか。うん、あ、酒井に聞いてんの。うん、そうですね。神奈川県出身。半端ねえ。半端ねえって感じではないな、でも。J2。まあでもすごいけどね。昔中田とかいたチームですよね。ああ、そう。俺出てきた用語全部わかんねえから、うん、何のこっちゃ全くわかんねえわ。マジっすか。うん。まあ、もう、そう、本当に中田とか結構有名な選手いっぱいいて。ベルマーレは平塚？もともとはそうなんです、名前は。うん。が湘南ベルマーレに。え、湘南とベルマーレ平塚が合体したの？合体っていうか名前が変わったって、ベルマーレ平塚から。ほら、平塚よりも響きで湘南だべってなったんだって。なまっちゃった。アルコ&ピースのオールナイトニッポン。こんばんは、アルコ&ピースの酒井健太です。平子祐希です。はい、2014年9月26日金曜日のオールナイトニッポンは我々アルコ&ピースがお送りしてまいります。はい、すいませんね、おしゃれな湘南の話してたのに福島弁がゴロッと出ちゃいましたね。ゴリゴリのやつ出ましたね、久しぶりに。ゴリゴリ出ちゃった。イントネーション違うとかたまに平子さんあるけど、ダッペって言われたもんね、俺。うん。それだけは出さないように気をつけたんだけどね。出ちゃうもんですね。地域地域の話してましたね。そうですね。ね、湘南の話でしたけれども。ね。うん。ついに20年の歴史に幕が下ろされましたね。はい。20年だよ。一言で言っちゃうとね、下がって、いう雰囲気になっちゃうけど、20年だ。長いよ、20年って。もうなんか非常に美しく、そしてかつ爽やかな最後だったと思うんですけどもね。うん、そうですね、うん。やっぱりこう、うん、ジータのさよならヒット。そっちですか、ジータの。もう様々な思いでね。デレック・ジータの話ですか。そっちの20年。ご覧になってる方もね、本当に多いと思うんですけども。まあまあ、そうですけど、ジータ、ね。今期限りで現役を引退する首相の、デレック・ジーターが9回に試合を決める一打を放ち、はい、自らの本拠地最終戦を劇的な勝利で飾りました、ね、もうヤンキース一筋20年ということで、うん、20年、そっちの20年ですね。キャプテンお疲れ様と声をかけたいですよね。ミスターヤンキースですね、うん、もう本当キャプテンって、ね、でもキャプテンってまあ本当人柄のデレックっていうね、デレック、そういった話もありますけどもデレクってね、こう話をしてても松井でもジータって呼んでた気がするんだよね。あのね、本当職業あれこれじゃなく、もう様々なジャンルからいろんなことを学び取る人なの。いや、デレクはね、はい、で喋ってた時にさ、勇気、はい、あのえ、いやデレクはね、デレクが、デレクが勇気、あの平子さん、うんうん、コメディアンとしての勇気の立ち振る舞いを俺は見たことがないが、うん、コメディアンで難しいのはどんなところだい、うん、それはあの、まあ、どんな話が来てもこう返さなきゃって、その話によってこう返し方だったり、はい、それによってはあの全然響かなかったり、うん、それで一個ボーンと受けたりするんだ、はい、うん、そういうところが難しい仕事かなって言ったら、うん、勇気、それは野球にも通ずるよ、どんな球種が来てどんな球でどんな球速か、それに応じた打ち方があるんだ、それを少しでもずらしてしまうとアウトにもなるし、ゴロで取られてしまうし、またやホームランになる。だから狙って行き過ぎてもダメだし、大きく振りかぶって、それは怖いことだけど、それがホームランにもつながるんだ。勇気、我々の仕事は一緒だ。だいだいだ入れんだよ。え、開こってますね今日も。ええ、開こってるでしょ。開こってない。いや、開こってますよ。デレク、デレクは、あ、ね、デレクってるって言うんですよ。いや、ちょっと、平子ってんのも、ちょっと、原稿にメモ書いてあるのを、ちょっと、作ってたんだ、平子ってんの。ナチュラルで俺やってると思ってた、平子り。平子りはナチュラルだと思ってたよ、平子さん。野球わかんねえからさ。そっか。うん。あの、ここにね、書いてあるの、球種って書いてある。野球わかんねえから。真面目だな。いや、でも本当にキャプテンお疲れ様でした。ありがとう。いや、そっちの20年もありますけど、うん、昨日ナインティナインさんのオールナイトニッポンが、はい、ね、
20年半の歴史に幕を閉じる。こちらは20年半デレク超えですからね。デレク超えですよ。めちゃめちゃ古いよ。だってジーターの、だってジーターで例えるけど、昔の動画とか見るともう昔本当荒い映像だもん。ああそうか、ルーキー時代とか。じゃあもう単純にこのラジオの歴史から見ても、デレックの半年先輩ってことなんだね。デレック、ジーターの、そうですね。すごい、あの出待ちの数もすごかったね。バカ半端ねえっていう。ええー、まあ業界のね、見た方も聞いた方もね、ねえ、たくさんいらっしゃると思いますけども。いらっしゃったんですかね。ただ、俺はね、これはラジオの新時代の幕開けだと思う。ああいい風に捉えたわね。だから。もちろん俺らにかかるその重し、もあるけど、だから面白くね、その期待感っていうね、プレッシャーは重けら重いほど、なんか楽しくなってくるなっていうのはある。それメモあります、その、ね、今ひらこりメモ、それは一口ひらこりメモ。今のがメモがなかったことに対する気恥ずかしさ。やめろよお前、ないならないで恥ずかしいパターンもあるんだから。お前2つのパターンがあるよそこは。ちょっと僕らも頑張っていきましょう ね、 ね、さあということで今日の放送ですけれども、はい、今日は何をしましょうか。少年ジャンププラスっていうの始まったらしいんですよ。ん、少年ジャンププラス何それ。ジャンプがなんかネットで読めるなんかそういうやつらしい。調べろちゃんとお前。やるんだったら。いや、その、ね、ネットで？ネットで読めるなんか。あ、それがプラスっていうんだ。そういうことです。で、その中で、ジャンプルーキーっていうのがありまして。ジャンプルーキー、はい、はい。誰でも漫画を配信できるそうなんですよ。で、そこで編集の目に留まったらデビューできるっていう。あ、もうなんか公開するんだ、みんなに。そう。はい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 。だからちょっと、俺漫画描こうかな。ちょっと。その、ジャンプルーキーに投稿を、まあ、投稿をするんだ、やろうかな、なるほどね、無理だわ、赤井ちゃん。え、無理。いや、やっぱその漫画を描く才能とか、こう映画の才能とか、まあ、いろんなジャンルの才能あると思うけど、赤井ちゃんはね、漫画を描く才能はないわ。やってみねえと分かんねえだろうが。なんだよ。いや、ちょっとね、やる、これ放送の前にね、ワンピースの作者の、ちょっと年収ググったんですよ。おお、推定、30億。年収30億。ってことは、ずっと売れてらっしゃるよね。A ちゃんの年収でしょ？ A ちゃん、A ちゃん、A ちゃんの年収。つって、じゃあもう30億はコンスタントに、ここ10年ぐらいか？もうちょっとか。もっと長いんじゃないですか？知ってんのか。うわ。30億あれば、まあ結構助かるじゃないですか。結構助かる話じゃねえぞ。30億ですから。助かるじゃないですか。いや、まあ、助かるとかのニュアンスじゃねえよ。多分わかんねえけど。助かりもするけど、助かるっていうのはそんな適切な用語じゃねえと思うんだよね。30億っていうのは。まあ、ちょっと、ただ、僕が漫画を描くにあたって、ちょっとまあ一つ大きな壁があるんですよ。おー。まあ、平子さんも言ってたように。僕ね、物語にアイデア、ない。じゃ、ダメだな。書いちゃダメだ。根っこの部分よ。欠落してんだよ、それ。本当に僕、アイデアないんですよ。学歴もない。IQ もない。おバカちゃんなんです。もう悔しい。何の話なんだ、これは。漫画を舐めてんの？漫画も、これじゃ書けない。これ悔しいんですよ、僕だから。ここで僕、酒井ちゃん、気づいちゃいました。気づいちゃった？はい。何を？原作と作画で仕事を分担してる漫画がいるじゃんと。ああ、はいはいはい。なんだ、原作は人にやらせたらいいじゃんと。酒井ちゃん、原作あっても絵描けねえよ。平子さん、今はね。ん？今は。絵は G ペン買って練習すればすぐパパーと上手くなるから。いや、G ペンって知った感じで言ってっけどさ。でも、それでダメだったら俺、美大行ってやるし、ちゃんと。美大、今から？今から、美大行って、ちょっと練習すればちゃちゃっと書けるでしょ、多分。解散？片手間で。片手間で、え？美大を？すげえなぁ。やべえやつだな。
つうことで今日はこんなことしたいと思います。坂井先生の漫画原作大募集。このリスナーのみんなから漫画のアイデアを送ってもらうってことですか？そういうことです。リスナーからアイデアを送ってもらって僕が漫画を書きます。そしてジャンププラスに投稿してデビューします。ネタ書けなあ片手まで漫画だゲームだやれなんやら飲み歩いてよポコペンだかポコパンだか知らねえけどよ。こしょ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 くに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 やってんだかもしんねえけどよ。こっちお前家族抱えながらネタシコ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 書いてそれで落ちただの腫れただの言われてんだよ。俺も言われてるわそれは。おめえ言われたよ。俺は自分で書いてシコシコで勝った時には賞賛を対してされず落ちた時だけやいのやいの言われてよ。で片手まで漫画だ美大だお前バカ言ってら。平田さんでも年収30億ですかこれで。それは分担しますよちゃんと。30億入ったら5号か。いいでしょう。ん ?7、6、4か。俺が6か。なんでだよ。で、白紙の状態でリスナーにアイデアを送ってもらうのはあれなんで、ちょっとある程度僕もちょっと考えております。書きてえ漫画ちょっと書きたくねえんで。軸は一応前に指定するんだ。はい。はい、まずジャンルは、スポコン。うん。ね、ジャンプらしく、友情、努力、まあ、勝利がテーマの王道漫画です。まあ、ジャンプはね。タイトルも実は決まっております。そのタイトルは、はい、ケンタ、ローマ字で K-E-N-T-A でケンタです。普通オタスペシャルにするか？やらして。無理やりなんか一個テーマ決める必要もないよ。やらして漫画。ないならいいんだよ、普通オタでも。漫画やりたい、やらして。やりたいの？ケンタ。ケンタ。アキラみたいなことです。ケンタ。ああ、ローマ字のね。ローマ字表記のケンタね。そうそうそう。ああ。あと、いきなりいっぱいお絵描きするの、ちょっと無理くさいんで、4コマ漫画で、やります。どうする？恋愛相談にする？いや、やらして漫画。あなたの電話恋愛相談にするよ。電話跳ねねえから。ねえならいいぜ。やるやる。漫画やらしてください。まず募集するのは、1コマ目のアイデアです。自由な発想で送ってきてください。メールアドレスはすべて小文字で、ap@allnightnippon.com、ap@allnightnippon.com です。アルコ&ピースの頭文字を取って AP となっております。番組に送られてきたメールの中から抽選で5名に番組ステッカーをプレゼントします。ステッカーが欲しい人は、住所と本名をお忘れなく、書いてないと当選しても発送できるわけがありません。言い方が。そんな、ちゃんと言わなくたっていいの。書いてくださいねって忘れないように。いや、ひょさでもまじ一コマ目が一番重要ですから。一番って言ってももう過言じゃない。一番。もうそれが決まったら次のコマポンポンって進むから。うん、もう軸となる一コマ目ぜひ皆さん送ってください。まあ、うん、まあいい、どうせうまくいかないと思うし、そこは。いや、もう、平子さんの言いたいこと、わかってますよ。ここで浮上する平子不要論。俺にも役割を与えてくれでしょ。いやいや、そういうことではない。俺はそういうことでもないし、言い方もムカつくしさ。平子さん、安心してください。なんだお前それ、やめろお前、そういう言い方。漫画家ってのは、編集者と二人三脚でやっていくお仕事なんですよ。だから、平子さんには、僕の担当編集、やってもらいます。編集？編集。バカクソ重要なポジションですから、これ。編集。本当？うん。で、いろいろ、平子さんにもアドバイスもらうんで、うん、そこで、73でやっていきましょう。73。あれ ?7 が ?7 が、僕。うん、うん。平子さんさん。まあでも、だからね、現実問題でも、そんぐらいの割合かもしれねえしな。うん。うん。うん、やってみっか。よっしゃー決まったへい俺を軽く見るなよ、おい。俺を軽く見てんだろ、今のは。ふぅ、OK、やった。よし、やっていこう。まあいいや。では、深夜3時までの2時間、最後までお付き合いください。アルコ&ピースのオールナイトニッポン。この番組は、東京千代田区有楽町、日本放送をキーステーションに、全国36局ネットでお送りします。
アルコ&ピースのオールナイトニッポンではラジオの前のあなたからのメールをお待ちしています。受付メールアドレスは ap@allnightnippon.com ap@allnightnippon.com。 ツイッターのハッシュタグはシャープアルピー ANN、 アルピーはカタカナ、 ANN はアルファベットでお願いします。番組の公式 LINE アカウントもあるのでぜひ友達になってください。番組は僕らからのメッセージが届きます。詳しくは番組の公式ホームページをご覧ください。アルコ&ピースの酒井健太です。平子ゆきです。はい、ここでオールナイトニッポンゼロからのお知らせがあります。オールナイトニッポンゼロにまつわるミュージシャンや芸人が集まるライブイベントをやるそうです。タイトル平子さんお願いします。オールナイトニッポンゼロライブパーラダイス。開催日は10月16日木曜日。場所は東京渋谷、ツタヤオーウエスト。出演者はウーマンラッシュアワー、高松豪&高松奈良、吉田山田、チャランポランタン、チェコノーパブリック、ごめんなさい、チェコノーリパブリック、そしてキングオブコントファイナリストのラブレターズ、おそらくファイナリストにふさわしいコントを披露してくれるでしょう。楽しみですね。はい、チケットは前売り3800円です、ね。詳しくはオールナイトニッポンのトップページにあるバナーからアクセスしてください、ね。ファイナリストいますから、3800円の前売りのね、チケットも全然余裕で元取れるぐらいのコントやってくれるんじゃないですか。いや楽しみですけど、これなんで俺らがあれしなきゃ告知しなきゃいけないの、出ないのもう言われてみたらそうだね。うん、ゼロのわざわざ中川さんの平子さんもさ、うん、やってさ、なんで？なんで？ディレクター、あ、うん、売れてないんですよだって。うん、でもあいつが今度ファイナリストになったからね、それ効果で下手すると急がないとちょっと本当に売り切れる可能性もあるんじゃないですか？そうかな、これ売り切れっかな、どうなんだろう、まだあんじゃね、でも。でも西岡中学校とかもね、前何年か前にファイナル行った時の西岡中学校なんかも見れるし、何のこっちゃわかんねえだろ、今やっても西岡中学校って言って、いや決勝でさ、うん、披露したネタがあったじゃん、なんかラップをなんか、ああ、ただ歌うだけのやつでしょ。いや歌うだけっていうかあれやんの今、いやわかるか、あれやって、わかんねえだろ、わかんねえだろうな、わかるかな、わかんねえだろうな皆さんぜひね、来てくださいね。ツタヤオーウエストです。はい。うん、メールが来ております、ラジオネームは匿名ですね。酒井先生、うん、ワンピースの、うん、初版発行部数は400万部。これまでの全世界での累計発行部数は3億4500万部となっています。すげえ。そういった数字があった上での年収30億。先生、ワクワクが止まりませんね。早めにマンション買っちゃいましょう。うわ、3億。3億だ、30億で。30億 ?4000 万部。3億4500万部。やべえだろ。バカやべえじゃん、あいつ。A ちゃん。A ちゃんね。グッズとかもあるからな、でも。これどうすんの？ケンタは、その作品名、ケンタ。うん。その、累計発行部数で言うとどんぐらいを目指すの？8兆。世界で、うん、世界で8兆、世界で8兆。でもほら、全世界の人口1人1冊買ったとしても、うん、超、うん、だ飾っとく用でみんな買うの、みんな飾り用と読む用と、うん、保管用とか、うん、ケンタだらけよ、もう満喫とかも何冊みんな、何巻あるの全部で。今んとこでもあんま考えてないけど、15巻ぐらいで考えて、大体。ちょうどいいとこだな。長すぎてもね、なんか間延びするだけみたいな、もうあるからさ。もうちょっと見てみたいっていうぐらいで、ちょうどいい関数だね。そう、一番。で、グッズとかも売りやすいように、なんかちょっとキャラクターもちょっとなんかね。ああ、うん、まあゲームだったり、あ、萌えキャラの女の子だったり、映画化とかもか。うん。その辺考えながら。その辺のまずは4コマだからね。あ、第1歩目が。簡単だな、漫画って。いやー、ちょっと怖いな。今のに関しては。続きまして、群馬県ラジオネーム、黒羊。酒井ちゃん、うん、今はコミックスタジオっていう漫画を描く PC ソフトもあって、G ペンより楽だよ、うん、だって。え？パソコンで描けちゃうんだって。言い方元気いっぱいみたいになってんじゃん、そうそう。本当だ。でも、パソコンでも書けるんだってよ。ああ。
いや、それもいいけど、やっぱこう、書いてる感じの、ね、ペンで書いてる感じのあったかさみたいな大事にしたいから。4コマで ?4 コマで。まあ、簡単に書けるよ。本当にネットとか使えばさ、パソコンとか使えば。そういうことじゃないから。だから、アニメ化とかした時は、全部みんな口でやるやつにする。あの、効果音とか。え?それ、新しい形。新しい形。ジブリ、新しくないそれ、ジブリであったよ。最新の形。あの、飛行機の温かさ。あ、いいね。あ、そういうの、そういうの。あったんだって、これ。あったんだって、口でやるっていうのが。そういうのやりたい。スポコンでしょ、だって。スポコンだけど、だから。こういうのさ、あの、飛行機とか飛ぶから口でできっけどさ、ないでしょ、飛行機のシーンとか。え、そういうのないけど。どうやんの、口で。速球とかさ。キャッチャーの音とか、例えばね、野球とかだったら。やってみる?うん。じゃあ、俺、平子さん、どっちがいいですか?俺、じゃあ、投げて。じゃあ、俺、キャッチャーの。キャッチャー行くよ。うん。さっ。あ、いいね。シュースパーンほら、できた。できるじゃん、もう。ちょっと、俺一人でやるわ。なら。いや、俺もやるから、それ。大丈夫。もう、うめえ。あ、これはいいのか。これはいるから。そっかそっか。アニメでやるから、それ大丈夫。人にやってもらうから。夢広がるな。何ですか、それ。え、飛行機。今の飛行機か。わかんない。飛んでたんだよ。わかんなかった。急にやるから、飛行機。いや、持ったんだよ。おめえが薄いからよ。何の話だよ。いいですよ、もう。ね、皆さん送ってくださいね。ね、送ってください。かわいそうだから。かわいそうだからとか言うなよ。かわいそうだから送ってもらうんだろう。かわいそうじゃないよ。みんな送ってくるやつみんなかわいそうだから送ってくるんだろう。みんなアイデアとかあるから大丈夫ですよ、皆さん。ねえよ、かわいそうだから絞って送ってきてくれんだよ。大丈夫、大丈夫。ねえ。そのね、うん、いいアイディア送ってくれたリスナーにもね、キックバックじゃないけど、あ、でもさ、原作者だからそれは入るか。いや、あげるよ、そ、1億ぐらいあげるよ。1億、2億。原作者によ、キックバックとして。キックバックではないよ。俺言っちゃったけど、キックバックではないよ。ギャラね。うん、キックバックではないよ、原作者。みんな。8兆ブーレるから、もうとんでもない数字になるわけだから、もう1億、2億なんか、ポーン。すごいよ。単行本として、え、単行本いくらで売んのよ、だって。単行本、あの、厚めのやつだから、850円ぐらい。あ、え?豪華版だ。あ、うん、じゃあ、本当に、アキラみたいなやつ。そう、まさにアキラみたいなやつ。の、ケンタ。だから。それ、アキラじゃねえのもう。ケンタ、ケンタ。あの、でっけえやつでしょ?でっけえやつ、でっけえやつ。あれに4コマでっけえのに。で、スポコンだから全然違う。話は全然違うから。本当?うん。あの、でも。ペラってめぐると、その、1ページ分に4コマになっちゃうんじゃないの?あのサイズで出したら。いや、大丈夫、大丈夫。それはちゃんと、ごまかしごまかしやるから。もっとせめて、ボノボノぐらいの大きさの単行本にすれば。アキラだとでかすぎんだろ。大丈夫、大丈夫。それで15巻だから結構実は厚みがあるのよ。ああ、でもそう言われてみて、いや、違うな。納得しそうだったけど。知らねえよ。送ってくださいね、皆さんね。はい。そんなね、大先生にちょっとお伺いしたいんですけど、タクシー乗ってさ、まあ、たまに乗る機会あるじゃないですか。気づかれたことある運転手さんに。あ、運転手に?前、ナイナイさん、岡村さんがさ、ちょうどこのオールナイトニッポンの、ナイナイさんのラジオを聞いてる運転手さんが迎えに来て、それに乗ったっていう話もしてましたけど。はいはいはい。僕、ないかもしれないです。ない。そんな感じないな。あ、そう。うん。俺、生まれて初めて。マジ?運転手に?先週名古屋行ったじゃないですか。はいはいはい。で、朝起きてホテルから、まあ、俺らおのおので、東京帰るっていう感じで、俺一人でタクシー乗って、ホテルの前から。で、新幹線口、名古屋駅の新幹線口までお願いしますって乗り込んだんだけど、乗ってすぐに、だいたい50歳前ぐらいの運転手さんかな。お客さん、芸能人に似てらっしゃいますね。うわ、ベタですね。そうそうそう、ベタなやつ。憧れてるやつ。ああ、そうですかね。でもわかんない。本当に似てるって思い込んでるだけかもしれないから。一応こっちも牽制して、ああ、どうですかねって言ったら、あのね、芸人さんでいらっしゃるんですよ、お客さんみたいな人。あれって思って。あ、もう一応芸人はやらせてもらってるんですけど、あ、なんか見ていただいたんですかね。あ、じゃあやっぱりそうだ。もう声で、あれって思って、お顔拝見して、
はい、わかりましたよ。はい、そうなんですか。ごめんなさい、個人名まではごめんなさい、僕失念しちゃってるんですけど、まあいや全然そんなって言って、うんうん、あ、また僕芸能人の方載せるの初めてですよ。うわ、すげえ。あ、見てた方で嬉しいって言ってくれて、うわー。うん、初めてだ。いろんなね、人にそういう話、ね、うん、タクシーの運転手さん気づいてくれた話を聞くけど、うん、すげえなって、なんかちょっとふわふわして、うん、で結構内容も知っててくれて、もう何回も見てくれてるらしくて、奥さんね、大事にしてる。あ、そこまで。すごい。見てくれてんだね、ちゃんと。奥さんとご一緒に出てらっしゃって。ですもんね。うん、あ、はい、出た回もありましたね、うん、何回か、うん、見てました。うん、でもやって奥さんをね、大事にしてることをちゃんと口に出して言うことって大事だと思いましたね。へー、これ日本人のその古い美徳として、うん、感覚的にやっぱりその身内をちょっと下げすむのが美徳みたいなところあるでしょ。で、言葉ってね、言霊ですから、そうやって口出すことによって、うん、心のどっかで本当に下げすんじゃう人もいるんですよ。うんうん、うちの愚足だ、愚妻だって言ってね、うん、つけて言うことによって、うん、あんまりよく思わなくなってしまって、うん、家庭関係、それでギクシャクする人もいると思うんですよ。うん、でも実際ああやってね、日本人でも本当に好きは好きって言っていいんだ。うちの嫁は綺麗だって言っていいんだ。うん、お客さんがね、そうテレビで言っていらっしゃる、うん。ああいうことって大事だなって思うんですよね。うん、僕なんかもね、反省しましたよ。妻でももうちょっと、綺麗になったななんて一つでも言葉かけてやろうかなって思いましたよ。うん、嬉しいじゃん、そんなに、うんうん。細かいとこまで見てくれてて。うん、あ、そうですか。いや、僕もなんか、うん、その初めてこんな言ってくれたんで、うん、なんかやりがいあります。ありがとうございます。うん、ちょっとふわふわした感じで。うんうん、乗ってたら、うん、そしたら急にちょっとトーン変わって、うん、ああ、あれですね、奥様は狐面ですね、って来て、って思って、まあまあ目はちょっとキッとしてるから、うんうん、うちの真由美は、うん、ああ、どうですかね、つって、うん、奥様は狐面ですよ、うん、あのね、お客さん、たぬき面は気配り上手、狐面は床上手ってこれね、決まりがあるんです。そうなんですかって、ね、いや、あの奥さんは狐面だな。どう、そこの観点から仲いいってところあるでしょ、うん、ってあ。いや、まあでも仲はいいですね。まあ、うん、まあ、お恥ずかしながら仲はよくしてますね。ってうん、そうでしょ。うん。とこ上手だからだ。あれと思って、うん、もうちょっと俺も乗り切れない部分があって、さすがに、うん。ちょっと、黙った瞬間があって、うん、少し、ちょっと気まずくなった向こうもね、うん、それ察知してくれたのかなと思って、少しお互い黙ったんだけど、うん、またしばらくしたら一人でボソッと、うん、キツネ面は、とこちゃわせ。ボソッと言われて、はい、新幹線口、到着でーす。何なんと思って。何なんだろう。わけわかんない。何が言いたかったんだろうな。だから、まあ一応芸人だからそういうノリでしょっていう話なのかもしれないし、うん、なんか気持ち悪いな、うん、ね、ほらもうテレビでは夜も仲良しですみたいなのね、うん、冗談マジで言ってるけど、うん、それなんか真に受けたっていうか、うんうん、はで実際どうなんですか、床上手なんですか、まゆみ、うん、それは床上手よ。ちょっとここでじゃあちょっと今の床上手発言の後説さしてよ。もっとまろやかにする発言あんのに。アルコ&ピースのオールナイトニッポン。ああ、もう。東京有楽町日本放送キーステーションに全国ネットで放送中、アルコ&ピースのオールナイトニッポン。アルコ&ピースの酒井健太です。平子祐希です、メールが来てますよ。ラジオネーム、トキー忍三郎。お前らさ、ここ最近金の話しかしてねえな。どんだけ金ねえんだよ。聞いててこっちが悲しくなるわ。そっか。自然にそうなってんな。まあまあ、でも、言ってますけどね、うん。僕らも言ってはいますけどですよ。いや、言ってはいますけど、本当にないから。本当にないやつじゃん。本当にねえやつが、坊主の CD プレイヤー買うか。本当に金ないお前がさ、ロケの合間に自由が丘でニットキャップ買うか。うるせえよ。だからそれいいだろ、別に。いや、そんなないですから言っても。まあまあ、言いつつもってことでね。言いつつも今月やべえじゃん、マジで。言っちゃうけど。うんうん。ね。まあまあ。
ちぼちと、やっていきましょうか、と。大丈夫か。これでも本当にね、うん、こう漫画とかこういう世界って、うん、意外とこういうとこからポンとね、うん、いけたりもする。でもそういう世界ですよ。そういうパターンも本当にあるからね。うんうん、本当にあるから。夢でかいからマジで。ああいや本当そう、うん、本当そう。意外とこんぐらい力抜いた方がいいんじゃないのかなって俺も思ってきた。ちょっと平子さんも乗ってきましたね。うん、だって金入んだろ。よっしゃよっしゃ。ああ来月やべえから、ね。さあ、ということで、今日のメールテーマは、酒井先生の漫画原作大募集。うん。酒井が描く4コマ漫画の原作を募集しています。はい。まずは、1コマ目ということで、そうですね。はい。皆さんに送ってもらってますけども、こちら、友情、努力、勝利がテーマの王道スポコン漫画。うん。タイトルは、ケンタ。うん。ローマ字でケンタですね。はい。それでは読んでいきたいと思います。神奈川県、ラジオネーム、サラチ。退部届と書かれた封筒を握りしめた健太、うん、吹き出しで俺はもう決めたんだとつぶやいている。あ、いいよ、すごくいい。うん、ねえ、まあまあ、でも一コマ目としては分かりやすいっていうか、これからどうなるんだろうの起承転結の木の部分だよね。いいね、なんかありそうだもんな。これ待って、スポコンで4コマこれ、そっか、4コマでこっからできんのかな。王道スポコンで4コマとかってある逆系ならね、うん、大丈夫なのかな。いや、行きます行きます、大丈夫です。リスナーなら大丈夫。続きまして、福岡県ラジオネーム、まゆつばもん。コマの右から左へと新幹線が横切っている。うん。バックには、惚れ惚れとするほどの見事な富士山。いや、これ、ちょっと深すぎんだよな、多分。これ、4コマじゃ無理だな、多分それ。どうだろうな。でも、例えばその。それ無駄なコマになっちゃうから、それ。でもほら、甲子園に向かうとか、甲子園の帰りとか、うん、まあまあいろんな連想の仕方もあるけど。そうだけど、ちょっと無駄だろう。でもあと3個まで。そうよ。そっか。うん、じゃあ続きまして。愛媛県ラジオネーム、ソードフィッシュ。リリリリリリリーンと、けたたましく鳴り響く目覚まし時計を上からバシンと叩く手のアップの絵。これ。いや、これ、だ王道スポコンだから、うん、だから1枚目からスポーツをね、ちょっと取り入れてもらわないと、そうだね。残り3個までストーリーをね、うん、関係させなきゃいけないわけだから。1コマ目でちょっと分かりやすいね、スポコンって感じのやつがいいかもしれない。さて、朝ライン行くぞーで2コマ目終わっちゃうからね、今もね。続きまして、じゃあ、福岡県ラジオネーム、もちのき。野球部が優勝旗を中心にピースサインをしている写真が、窓から入ってきたそよ風でフローリングの床にひらりと落ちた。足立みつるっぽいな、ちょっと。いやいや、まさにそれだからな。いいね。あ、でも、それ、結果から頭で見せて、うん、いいかもね。うん。ちょっと回想っていうか、ね。ああ、悪くない。いいんじゃない？まあ、どっちにも転がれるっていうかね、うん、その後なのか、その以前をね、うんうんうん、描いていくのか。いいいいよ、まあ、綺麗ちゃ綺麗だけど、うん、ただ、まあ、足立みつるだけどね。うん、ラジオネーム、イエローサブマリン。ドラゴンがうろたえている絵。なんだそれ。なんだそれ。スポコンじゃねえじゃん。これ誰？調子悪い。年の中日ドラゴンズだからそういう話に無理やり持っていくしかねえ。そうだね。あれだってそんな劇画のドラゴンではねえし。どうすんだこれ。続きまして、京都市ラジオネーム、ラジオ用ボンド、うん。野球部の可愛いマネージャーに、体つきが野球に向いていると言われ、初心者ながらも野球部に入部する。4個までいけるか、そっから。まあまあまあ。これもでも、スラムダンクだぜ。なあ。野球多いな、そんで。野球ばっかだな。別に野球とは言ってねえよ。スポコンね。友情努力勝利。ね。スポコンだから別に何部でもいいんだけどね。そうそうそう。うん、ドラゴンですら野球にちょっと、よるしな。あ、ちょっと違う感じ。広島県ラジオネーム、俺の竿。歓声に包まれる地下闘技場。ついに奴が現れる。ケンタ。それが奴の名だ。ちょっといいじゃん。そっち格闘系もいいじゃん。まあ、バキなんだけどさ。格闘系いいよ。あ、まあまあまあ、ね。それ4個までいけそうだね。あ、まあ登場シーンでね。登場シーン。わかりやすい一番。
一コマ目で。どうしよう。まず一コマ目。足立みつる先生もいいな。でもまあ、でも、王道って言ったら野球のイメージもやっぱ強いのかな。相手、ドラゴンって。ここで結構決まるよ、本当に、大元が。やっぱ野球で行くか。野球で行くとしたら、まあ、一コマ目として綺麗なやつだったら、もうタイブ。俺はもう決めたんだ。新幹線とかもちょっとどうなるか、楽しみは楽しみだけどね。まあね、まあ、それを、リスナーがどう、スポコンにね、落とし込んできてくれるかっていう、それは多分期待値の部分ね、リスナーへの。で、野球じゃない可能性もあるし、いろんな可能性あるから。なるほどね。静岡で降りて、サッカー部とかの可能性もあるから。ああ、ああ、ってかね。いや、これはやっぱり、降りて書くのは堺だから、そっか。それはね、全然、俺は編集として、後で口出しはさせてもらうけど、とりあえず決定権はそっちが持ってもいい。そうか。でも、退部届もちょっとこれまだ、もうちょっとあるな。野球じゃないからな。これ決めてねえから。ああ、なるほどね。これにすか。ああ。ラジオネーム。ラジオネーム、サラチの、退部届と書かれた封筒を握りしめたケンタ。吹き出しで、俺はもう決めたんだ。オッケー。と呟いている。オッケー。はい。じゃあこれが一コマ目決定ということで。オッケー。さあ、ということは、次は二コマ目の原作を送ってください。はい。リスナーみんな。今日大変ですよ。メールアドレスは ap@allnightnippon.com です。かわいそうなんでね。送ってください。アルコ&ピースのオールナイトニッポン。それでは、こちらのコーナーに参りましょう。ドク、デロリアンの準備はいいかい？ OK、それじゃあタイムトラブルだ。アルコ&ピースの一週間。はい、このコーナーはタイムマシンで未来を見てきたリスナーから、我々アルコ&ピースが放送日翌日からの一週間どんな感じになっているかを曜日別に送ってもらっています。なんかすげえ力入ってますね。今日いや、もうさっきお前に今月金やべえって言われてそれ思い出して送ってくれた。よっしゃ頑張ろうって、それでは参りましょう。熊本市ラジオネームアルピニストひみこ。土曜日、平子。急に片山右京がピットインしてきたが、何をしていいかわからなかったので、とりあえずそっとチンポジを直してあげる。あ、俺でも本当にこういう夢たまに見るもんな。これどうすればいいんだろうっていう。ピットにいんだよ。そうだよ。帰れよって話だよ。続きまして、茨城県ラジオネームポックン。土曜日、調子の悪くなった家電などを叩けば治ると信じているおじさん。商店街で買い物中、街頭インタビューに来ていた岡本真理にインタビューされるが、岡本真理の滑舌の悪さを壊れていると判断し、焦点をかます。面白い。まあ、節の言い回しが独特だからね。そうだね。続きまして、福岡県ラジオネームトゥルーマンショー。日曜日、小学生、転校生の田中太郎くんが、前の学校ではクレイジーアド、え？前の学校ではクレイジーアベンジャーと呼ばれていました。シクヨロですと言ったので、面白いっていう。クレイジーアベンジャーすげえアダムだな。面白い。続きまして、北海道ラジオネームバスケットカウント。日曜日、荷物を両手に持ち手が塞がっているレミー・ボンヤスキー。家の中が真っ暗なので壁のスイッチが、家の中が真っ暗なので壁のスイッチめがけフライング2を決めるも、部屋には電気ではなく壁の穴からの月明かりが差し込む。いいですね、風流ですね。バゴーン。すげえな、強烈だったもんな。あの、今レミー・ボンヤスキー出すかい？ねえ。バカ強かったけどな、レミー。銀行家だからな。ああ。銀行家よ。はあ、うん。オランダ人ですよね、そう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 。続きまして、大阪府ラジオネーム、狭間。月曜日、シュレッダーの中身をぶちまけた若手社員。上司に見つかったものの、
さっきここでサブちゃんが祭りを歌ってたんですよと言って事なきを得る。事なき得るのかよ。得れねえだろ。上司だったら、ああ、そっか、なるもんね。いや、なるかな。なるか。続きまして、福岡県ラジオネーム、トゥルーマンショー。月曜日、平子。アルコ&ピースで沖縄ロケに行く前日、楽屋で酒井が沖縄のおすすめスポットを集めたサイト、エイサーまとめを見ていて、何それと急いでスマホを取り出す。エイサーまとめ。ありそうだな、なんか。ありそう。続きまして。愛知県ラジオネーム、二階角部屋。火曜日、酒井。移動中、どこからか漂ってきた金木犀の香りに、秋だなぁ、とつぶやくと、偶然にもその音階がコウモリにとって、俺はここだの意味となり、四方八方から集まってきたコウモリの発する超音波の振動によって、電子レンジの容量で全身の血液が沸騰し、まじいなぁ、とつぶやくや否や爆散する。なんだそれ、マジな爆散クールなんだよな、余裕あるね、なんかね、マジな、こもりだらけなんじゃ血が沸騰してるのも分かってない、もうやべえなって分かる、これはね、これどっちだ、これ、最古でもカンバ、カンバーありがとう、ゲットザカンバーバッチ、ちょっとかっこいいんだよな。ね、いいね。サイコボックス入れんなよ。どっちの要素もあるけど。では続いていきましょう。ラジオネーム、ベンチウォーマー中山。火曜日、フランス料理のシェフ。仕込みをしていると今日のメインである食材フォアグラが見当たらないことに気がつく。焦りながら冷蔵庫の中を探すが見つからない。やっべ、フォアグラを軸にコースを組み立ててるのにな、使えないとなると他の料理も変更しなきゃだなと諦めかけた時、フィレ肉の陰に隠れていたフォアグラを発見。シェフは安堵の声を漏らす。よかった、肝を冷やしたな。何なんだこれ。このパターン何なんだよ。たまあるんだよ。どんくらい来てんだよこのパターンのやつ。週一で入ってくんだよ必ず。ね、俺意外と何枚か来てて、かいくぐって勝ち抜けた一枚の可能性あるよ、ね。そうだよ多分。何枚か来てるはずだから絶対。今ベンチウォーマー中山の顔腹立つだろうな。いや。続きまして、三重県ラジオネーム、モポコロニョータ。水曜日、酒井。天才テレビくんの収録中、グリップを握って握力を鍛える器具を使いながら、子供たちに一発ギャグを振る。おっかねえ。怖えよ。おっかねえな。覇王じゃん。しねえよ、そんな。震えながら。続きまして、ラジオネーム、しましま木器の冒険。水曜日、酒井。奪った8億円を持って、無人島に、漂着した酒井。乗ってきたボートは大破し、食料もない中、奇跡的に貿易船が通りかかる。酒井は星空を見上げながら、へへ、面白え。俺の負けだよ、神様。と言って、持っていたライターで8億円に火を放つが、ちょうど同じタイミングで船を挟んで反対側の島で花火大会が始まる。ゾッとするな。なんだそれ。ただメラメラと燃える。続きまして、ラジオネーム、おもちもちもちももち。木曜日、きらこ。休日に東京を散歩していると、そこら中の家にトリックはトリートと声をかける酒井を見かける。お菓子をくれた家には何もしないが、お菓子をくれなかった家を次々とミスタードーナツの店舗に改装していく酒井。逃げ惑う人々。俺がやるっきゃねえか、
とんだお菓子大好き少年め、と平子はキャンディーグレネードココナッツマシンガンを構えたのだった。なんだこれ、なんだこれ、何それ、何この世界観。ヘンゼルとグレーテルの世界観だ。何これ、なんミスドに改装していくのは何なんだ。続きまして、東京都ラジオネームペリー黒船。金曜日、堺。浅草の演芸場で大先輩に、師匠はいるの？と聞かれて、ジムキャリーと答える。バカじゃねえかよ。ジムキャリーあ、そう。何年ぐらいやってるの？はい、ということでこのコーナーではタイムマシンで未来を見てきたあなたから、アルコ&ピースが放送日翌日からの1週間どんな感じになってるかを募集しております。メールアドレスは ap@allnightnippon.com です。懸命に1週間と書いていただけると助かります。アルコ&ピースのオールナイトニッポン。芸人は2種類に分けられる。アルコ&ピースか、それ以外だ。アルコ&ピースのオールナイトニッポン。アルコ&ピースの坂井健太です。平子祐希です。はい。すごいメール来てますよ。ラジオネーム、人間電卓015。うん、健太の発行部数8兆円で、印税がいくら入るのかを計算してみました。ズバリ、発行部数8兆冊かな冊で、印税がいくら入るのかを計算してみました。ズバリ、漫画の売り上げのみで、6800兆円になり、漫画家の印税が 10% らしいので、680兆円。平子さんの取り分は 30% ということなので、204兆円でした。やば。これで何が買えるか調べてみたところ、日本の国債が200兆円なので、もしかしたら、平子さんは、日本を救えるのかも。いけんじゃん。なんで俺が国債出す方に決まってんだよ。堺でもいいだろ、別に。いや、すげえな。すげえな、こう考えると。これプラスグッズもあるから、1000いきましたね。1000兆。兆円いくか。1000兆円。映画とかね。映画もやるし、本も書く、原画作みたいな、原画集みたいなのもやるし。マジ簡単だな。でそう考えると、なんか、高いもん買い物する楽しみはちょっと薄れるな。ああ、そっか。それだけあるとね。うん。意外と、そうかもしんねえな。考えちゃうわ。続きまして、福岡県ラジオネーム、のぼりとむ。一コマ目で、ここまで心を揺さぶられた4コマ漫画は初めてです。うん、間違いなく最高傑作。うん、ワーナーブラザーズより、映画が決定ですね。すでに次の展開が見えます。バカかこいつ。いじってる。いじってきてる、こいつ。いじってる。いじってる。そういうことじゃねえから。マジだから、俺。ああ。マジで、1000兆狙ってっから、1000兆円。全体を見てほしいよね。うん、そう、うん。そういうことじゃねえんだよ。うん、今日のテーマは、坂井先生の漫画検索大募集です。はい。一コマ目は、ラジオネーム、サラチの、退部届と書かれた封筒を握りしめた健太、吹き出しで、俺はもう決めたんだ、と呟いている。うん、ね。どうしたんだろうとかね、後々結構気になる感じで終わってますけども。はい、それじゃあ、二コマ目の案をね、ちょっと読んでいきたいと思います。はい、福岡県ラジオネーム、トゥルーマンショー。そんな健太を屋上から見下ろし、くだらねえ、とつぶやく金髪の男。いやー、いやー、あれ、いや、8コマぐらいにできないかな、これ。ダメだよ、ダメ。増やすのダメだよ。こいつは、できるんだろうな。いやー、これでも、物語の奥行きがぐっと深くなったね。うん。いいね。うん。これいいけど、4コマで済むかな。でもこれ、スポコンだからって言って、うん、何もそのスポーツをその前面に押し出す必要もないんだよね。うん、裏にそのテーマが見えればね。あればね。ああ、うん、いいね、いいね。じゃあ続いていきましょう。うん、神奈川県ラジオネーム、ルービックキューブン。健太に駆け寄った親友タケルが膝カックンする。吹き出し。うん、なあに、しけたつらしてんだよ。俺結構いいの揃ってきたな、俺。2コマ目。いいね。いいね。もうどれもいいな、今のとこ。ああ、にしけたつらしてんだよ。なんかこう、いい仲間には囲まれてそうな感じで。たける、
フィギュアも作れるだろうな、たけるの。フィギュア、うん、まあまあね、うん。うん。いけるな。膝かっくん、膝かっくんしてる。膝かっくんしてる。抱き合わせで、ケンタと抱き合わせで。じゃあ続きまして、東京都ラジオネーム、ペリー黒船。本当に、それでいいのか？振り返ると、ポンと肩に手を置く、マイティーソー先輩。本当にそれでいいのか。マイティーソー出てきちゃった。マイティーソーは、マイティーソーだとな。スポーツじゃねえからな。うん、先輩でもねえしな。じゃあ続きまして、ラジオネームパン大好きマン。緊張からごくりと唾を飲み込むところの喉仏のアップ。いやー、ちょっと無駄なコマになんねえかこれ。これだって退部届を届ける前の、なんか職員室の前の、うんうん、もう持ってる時点でその描写なんとなく出すからな、俺漫画で、絵で。ああ、うん、そうなんだ。画力で出すからいらねえかもな、その喉仏のアップ。ああ、そう、うん、ああ、そんな、そんなもできるんだね。うん、じゃあ、続きまして。ラジオネーム、トゥルーマンショー。握りしめた入部届のアップ。フラチなやつだな。ただの秋っぽいやつじゃん。これでもまあ、3コマ目、4コマ目、どうなるかによっては、ドラマ性はね。まあね。うん。でもこれ、4コマ目で次続くじゃなくて、ここで完結はさせなきゃいけないわけでしょ？そう、一応ね。4コマ目、うん。そこで終わらせなきゃいけないから。どうなるんだろうな。無駄は省きたいよね、やっぱり。じゃあ続きまして、北海道ラジオネーム、バスケットカウント。ケンタ、やめちゃダメだよ。うん、風水的に、という、ブルマの女が現れる。これだから、ずれてくんだよな。マイティーソーとか、こう、風水とか出されちゃうと。うん、そうだな。なんか、ギャグ漫画みたいになるからな。スポコンだからな、やっぱ。ブルマの風水とかだ、うん。マイティーソー別にあれ、ね、金槌もあれ、スポーツ的なもんで持ってるわけじゃねえし。うん、ブルマの女って、これどうすんのこれ。ここから決めなきゃいけないんだ。2コマ目？うん。やっぱ、この辺が良かったと思うけどな。なーに、しけたつらしてんだよ。くだらねえもいいね。ああ、金髪の男が屋上からそれ見てね。うん。くだらねえ。くだらねえ。か、入部届けか。いや、入部届いいから。入部届はいいわ。マイティーソー先輩が入部届を握りしめている。なんだそのいや、どっちかじゃないですか、そのリアルに言ったら。うん、まあね。くだらねえもいいけどな、うん、くだらねえにします。トゥルーマンションの、うん、そんなケンタ屋上から見下ろし、くだらねえ、とつぶやく金髪の男。うん。ない2コマ目。いや、2コマ目。決まりで。ということで、分かりました。行きましょう。ね。じゃあ今のところ1コマ目、ふとを握りつぶして、俺はもう決めたんだ。うん。退部届を握りつぶします。うん。で、その、2コマ目が、そんな健太屋上から見下ろす金髪が、くだらね、うん、とつぶやいている。いい展開できてきたな。なるほどね。次3コマ目。はい。皆さんぜひ送ってください。はい。メールアドレスは ap@allnightnippon.com です。うん。さかちゃん、まあ、提案なんだけどね。はいはい、これ完成した漫画っていうのはジャンププラスだっけ？ジャンププラスに投稿するんでしょ？そうです。もうそっからだからデビューですよね。うん、これでジャンププラスって本当にあるわけだよね。はい、あります。で、そうなるとさ、どうしても冷やかし感が拭えないんだよ。いや、こっちはマジガチでやってますから。いや、だから、まあガチかもしれないけど、うん、だからこのジャンププラスに投稿する前に、うん、一旦、この俺らの番組のホームページに漫画一回アップして、うん、そこで、このオールナイトニッポンのアクセス数ランキングで1位とかになったら、うん、で、やっぱそれなりの反響があったら、うん、このジャンププラスの方に実際投稿するみたいな流れ作った方がいいんじゃないの？うん、めんどくせえっしょ。いや、めんどくせえとかじゃなくて、そう、段階を踏むっていうかね、うん、ジャンププラスでこの本当に漫画家に至るぐらいのパンチ力がある漫画だったら、まずこのオールナイトニッポンのね、うん、アクセス数でトップになんなきゃいけないんじゃないの？いったら1位取ればいいってことですか、じゃあ。うん、そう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 。まあじゃあちょっと考えておきます。うん、怒られんの？
嫌でしょ、なんか変な感じになって。怒られるのは、うん。どうせ、ね、どっちにしたって俺1000兆円稼ぐしね。1000兆円 ?1000 兆円。すぐ。1000兆円。そう考えたら別に、まあ、いい、どっちもいいかなと思うけどね。いいもの作れば買うし、それは。ああ、まあまあでも、うん、それはまあ、そう、なんですけどね。うん、いや、これ、まあ、編集ってのは板挟みだからね。うん、大変なお仕事ですよ。分かってきてるね。うん、さあ、ということで、こちらのコーナーに参りましょう。相棒コンセルト、休みまーす。はい、こちらのコーナーは、我々アルコ&ピースが、新しい秋からのドラマですね、はい、信長コンセルト、うん、今日は会社休みます、うん、そして相棒相棒シーズン13、はい、始まるんですね、はい、どれにでも出演できるような役者になるためのコーナーです、はい、どんなコンセルトが何をきっかけに休むことにしたのかを送ってくださいこちらはもう待望の新コーナーでございますからね、分かんねえな、行きたいと思いますけども、はい、うん、さあでは参りましょう、うん、宮城県ラジオネームシェイクモンキー、3億円当たったコンセルト A の1342513425、休みまーす。これは休むわやめてもいいわやめてもいいわ愛媛県ラジオネーム2012、バイト先に遅刻ギリギリで着いたコンセルト、タイムカードを2回押してしまい、出勤5時、退勤5時、休みます打ち直せや続きまして、京都市ラジオネーム大黒柱オレオ、修学旅行楽しすぎコンセルト、夜を迎えても楽しさが終わらず、廊下から学校一怖い先生の声が聞こえ、大声で休みまーす休みます寝ます、いろんな休みますがあるね、ラジオネームコモハカ、真面目なサラリーマンコンセルト、20年無遅刻無欠勤のサラリーマン、初めての寝坊、タイムカードを押そうとすると1分時間が過ぎている、その瞬間彼の中で何かが弾けた、休みまーす完璧だったがゆえにねちょっとした穴が1個ミスがあると ね許せないよ、ね続きましてラジオネーム大黒柱オレオ、ラジオ DJ 谷口清子コンセルト、喋るスピードが速すぎて光の速さを超えてしまい、一言、あれ声が遅れて聞こえる、休みまーす先週やったラジオ DJ 海賊の4校のうちの一人ですけどね、そうそうそう、谷口清子さん、ね、先週さ、うん、リスナーが教えていろんなね案を出してくれたじゃないですかうん、うん、いろんな各地の DJ 教えてくれましたけども、はい、北海道のラジオ DJ 日高五郎さん、うん、僕らがね、うん、ここで紹介した翌日の番組で、はい、この番組と俺らのこと触れてくれたらしいですよ。そうなんすか、はい、日高五郎。ありがてえですね。うん。ありがてえよ、マジで。うん。サンキュー。やめろよ、お前。おっかねえんだから。おっかねえんだから。バゲモンなんだから。バゲモン DJ なんだから。そっか、そうだな。うん。でもマジサンキューな。神奈川県ラジオネーム、イエローサブマリン。トラ柄の服コンセルト。はぁ、この店に来て5年。俺なんて誰にも買われるわけないよな。あ、ババアだ。おい、ババア来い。おい、ババア。おい、ババア。ババア。ババア。休みまーす。ダメだったか。行っちゃった。ダメだ。ババア行っちゃった。惜しかったな。ババア。続きまして福岡県ラジオネームトゥルーマンショー。藤子 F 不二雄短編集コンセルト、サブカル女の手に取られ、インテリアの一部として一生読まれることのない運命が決まり、休みまーすありがちだね、ちだ、並べておきたいだけの、ああ飾っとくだけのためのやつね、そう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 、俺で言う罪と罰のやつ、情景描写が長くて、ラジオネーム熱海のたこ焼きマントマン、ボンバーマンコンセルト、
開始早々誤ってボムを置いてしまい、壁とボムの間で休みます休めねえんだよダメなんだよもう、かな。続きまして、神奈川県ラジオネームはしごだるま。入学してから無遅刻無欠席の真面目学生コンセルト、地元のお祭りの昼の部のステージに原美希恵の出演が決定して休みまーす休んじゃうんだね、うん、ラジオネーム2012。夜勤のバイトに行く前に部屋の掃除をしていたコンセルト、押し入れの奥から出てきたのはドラクエ3。休みます休むな。うわ、やっちゃうだろう。限るな。十何年前のデータがまだ一個だけ残っててね。いいね、それいいな。うわ、そっか。ピラミッドどっからかな。そんぐらいどっからだから。そうですね。いいかな。じゃあ、はい。ラジオネームキュート熟成。翼をくださいコンセルト、今私の願い事が叶うならば休みまーすちょっとら休んじゃうか一回ね、うん、ラジオネーム双葉亭五名。こだわりの強いラーメン屋コンセルト、今日はうまいスープができたが今週のジャンプでナルトが休みだったので休みます いろんな休みなね理由がありますね、引き続きメールを募集しております。メールアドレスは ap@allnightnippon.com です。メールの書き方は何々コンセルト何々で休みますでお願いします、懸命に相棒と書いていただけると助かりますちゃんちゃんじゃないよアルコ&ピースのオールナイトニッポン。アルコ&ピースの酒井健太です。平子祐希です、はい、今日のテーマは酒井先生の漫画原作大募集、うん、酒井が描く友情努力勝利をテーマにした王道のスポコン4コマ漫画健太のアイデアを募集しております、はい、メールが来てます、うん、京都市ラジオネームラジオ用ボンド、うん、2コマ目の時点で発行部数が計算されている4コマ漫画なんて聞いたことねえよ、うん、続きが気になるからみんな早くいい案を送ってきてくれ。お前送れってだろ。何なんだよ、これ。どの立場で言ってんだって、だから。先週から。おめえもうやれや。俺らがそれは募集してんだよ、何回もよ。20、30で募集するんじゃないよ。ラジオネーム、フロリダ。おい、そこのラジオを聞いてる三谷幸喜。お前の力でこの漫画さっさとドラマ化しろや、ええ、もちろん主題歌はシャムシェードだからなこのボケよしめっちゃキレてんじゃん。なんでキレてんだよ。お願いしてんだからさ。なんなんだよ。このボケってなんだよ。なんで三谷さんがキレてんだよ。ちょっと俺らキレてねえのに。おかしいだろう。今のところ、2コマ目まで決まってますね、はい、1コマ目が、退部届と書かれた封筒を握りしめている健太、うん、吹き出しで俺はもう決めたんだ、うん、とつぶやく、うん、2コマ目そんな健太を屋上から見下ろし、うん、くだらねえ、うん、とつぶやく金髪の男、はい、ね、ここまでなんか綺麗な流れでもうちょっとエッジ聞いてつきてもいいですよ。ちょっと普通すぎるっていうか、まあ、この辺は大体。まあまあ、でも、4コマだからね、あんまり、エッジ。3コマ目で一旦、ちょっとエッジ効かして。いや、3コマ目。4コマ目で泣かせたいから、俺。違う、それ難しいな。3コマ目こそ、そろそろ、なんかスポーツ関係のね。いや、で、それも含めた、ちょっと、いやいや、エッジの効いた感じが、やっぱり。エッジ効いたスポーツって思う、うん。うん、まあ、じゃあ、エッジか。まあ、じゃあ、これでいいかな。ラジオネーム、ラッコフェスティバル。うん、花を育てている老人のアップ。バカ不敬な、おい。収まんねえよ、それだから。
どうすんのほら、エッジってこうなっちゃうんだよ。ああ、そういう、そっか、そう、こういうことじゃん。多少だからスポーツの要素を入れてほしいな。しかもエッジの効いてる。ああ。一番欲しいの。いや、でも、なんか、名迫力、ね。ああ。実は、すごい監督みたいなね。ああ。だ4コマ目でもうちょっとなんか3コマ目だ、4コマ目だったらまだいいかもね、これ。で、泣ける感じ。これ、だ説明ねえじゃん、4コマ目泣けるにしては。もう説明、エッジ聞かしつつも説明はないとさ。うん、続きまして、東京都ラジオネーム、双葉亭五名。そんな金髪をドアの後ろで、お前もな、っていう、マイティーソー先輩。いいよいいよ、そいつ出てくんなよマイティーソー神だからな、先輩ではねえんだよな、マイティーソーは。崩れるから、そいつ出てくると。お前もな。どの立場なんだろう。続きまして、ラジオネーム、キュート熟成。屋上の金髪を注意する、顧問のアイアンマン先生。なんでマーベルのシリーズになってんだよ。スポーツ関係ねえじゃん。溜め込みしてねえから。ダメだって。顧問のってつければ、何でもかんでも別にスポーツになるわけじゃないんだって。先輩とかさ、顧問とかつければ。これ、なんで花育ててる老人のアップが一番まともってないんだよ、これ。今んとこ。ちょっとスポーツ要素欲しいな。じゃあ、世田谷区ラジオネーム、豆山ビーン。この金髪の男は、400ml で3000円もするコンディショナーを10年間も使い続けていることを、ケンタは、知る由もないのであった。いや、お前の言うエッチはこういうことよ。いや、そういうことじゃないんだ、俺が言いたいのは。これ、知る由もないのであったって、これ4コマ目じゃん。4コマ目どうすんだよ。結構痛んでからその4コマ目だもんな、それ。あ、青森県ラジオネーム、コンユー3号。うん。金髪の男が握りしめている、退部届のアップ。ただ集団でやめるだけじゃん、これ。何の部活か分かんないまま終わんじゃん、これ。ただのクソ部活。たまにあるけどね。何人かで一斉にやめるのね。もう読まなくていいだろ、これ。読んで、読んで。東京都、ラジオネーム、シャニ構えたちびっこ。うん、マイティーソー先輩が握りしめた入部届を、下からヤギがむしゃむしゃ食べる。なんだよ、何コマ目でもねえよ、それ。なにも、入部届とタイム届は、一回外そうよ。ヤギはよ。全然一本も進んでねえもんな、ちょっと。いや、ほんとそうなんだよ。どうすんだよ、これ。ラジオネーム、レボリュートン。うん、職員室の前。うん、あ、職員室の前。いいね。すでに先客がいるようで、中から吹き出しで、ごめんなさい。すでに先客がいるようで、中から吹き出しで、うん、おい、やめるってどういうことだ、私はお前のタイプは認めないぞ、マイティーソーと聞こえてくる。マイティーソーどっから出てきたの。なんで、もうちょっと、こっから選ぶの、マイティーソーだらけじゃん。そんだけでも、需要があるってことはでも入れた方がいいのかな、マイティーソー。需要はねえんだよ。入れてほしいんでしょ。いや、需要ねえから遊ばれてんだよ、これ。いや、ちょっと待って、まともなの一個もねえぜ。いや、騙されちゃダメだよ、これ。花を育ててる老人の、それが一番まともって、やべえもんだ。これじゃねえ、これじゃねえってことはでも、マイティーソーか、アイアンマンか。だから、ほら、1コマ目、2コマ目に、別に、マイティーソーを取り入れてねえから、うん、アイアンマンも3コマ目に入っても、別に、うん、あ、マーベルだってなんねえのよ。いいのないの、ちょっと。あ、一応こんなのもん、一応言っとく、うん、うん。ラジオネーム、キュート熟成。うん、俺は、お前と、競いてえんだよと、金髪に迫る、ケンタ。
いや、お前欲しがってたろ、こういうバカ者。俺、つまんないのはいらないわ。違う、つまんないとは違う。面白いやつがいいわ。いや、つまんないとは違うよ。3コマ目としては一番ふさわしいっちゃ、こういう流れだからね。いや、それ、そいついらねえわ。そいつじゃねえやつ。じゃあ、マイティーソーはどうなんだっていう。あの、もう一枚だけ、もう一枚だけ。うん。大阪府ラジオネーム、地下1階から目薬。吹雪を背景に、あれから10年後の文字。うん、違うか、ちょっと違うな。違う？うん。ドラマ性は。ドラマ性すげえあるけど、やっぱつまんねえな。じゃ、つまんないとかじゃないんだよ、これ多分。こつら、なんか分かってるよって全然分かってない、この流れ。マイティーソー、勝負すっか、マイティーソーで。これ、俺ね、俺アンパイで4コマやるんだ、この流れでアンパイでやるんだったら、3コマ目までまともにやっといて、4コマ目で、なんだそれっていう落とし方とか、あると思う、うん。3コマ目でマイティーソー先輩出てきちゃうと、4コマ目の。いや、でもここもう入れるしかないでしょ。こんだけみんな入れたい入れたい言ってんなら。いや、これいじられてんだって。いや、どうだろうな。どれがいいかな。じゃ、どれがもう、あ、マイティーソーで選べんじゃん。シャニ構えたちびっこ行くか。え、なんだっけ。マイティーソー先輩が握りしめた入部届を下からヤギがむしゃむしゃって。一個でもここで変化欲しいのよ、俺も。三コマ目だもん。だって四コマしかねえんだよ。で、三コマ目で変化して、最後ちゃんと四コマ目でビシッと締めるっていう。そう。起承転結で、この起承転までが、ケツで全部繋がるのね。全部繋がる。大丈夫、できるから。ここまではもう、ええ、なんとなくイメージできるわ。ここまでは。これでいこう。ヤギ。ヤギに食われるやつ。じゃあこれが3コマ目決定で、うん、いいのね。はい、いいです、いいです。うん。マイティーソー先輩が握りしめた入部届を下からヤギがむしゃむしゃ食べる。食べる。うん。ということは、はい、皆さん、うん、最後のコマのアイディアを送ってください。はい。やっぱちょっと最後はなんか名言とかビシッと入るようなね。名言5つ。ちょっと心に残るような。名言5つ締める？やっぱ漫画と、この漫画といえばこのセリフみたいなのあるじゃないですか。そういうの欲しいですから。なんか、うん、かつ、泣ける。そう、感動的なやつ。ほんと、まあまあまあ、そんな感じをじゃあ皆さんお願いします。はい、メールアドレスは ap@allnightnippon.com です。無理だと思うな。大丈夫です。アルコ&ピースのオールナイトニッポン。我々アルコ&ピースはリスナーのことを原作者だと思っています。家族です、ね、僕平子は編集、酒井は先生、兄ちゃん、そう思って接してもらいたい、はい、このコーナーでは家族の君から本当の家族には言えない君の日常を送ってもらっています。丁寧ですね、丁寧、言い方が。で参りましょう。ラジオネームペリー黒船。お父ちゃん、兄ちゃん、聞いてほしいことがあるんだ。違うぜよ、ゾンビと違うぜよ。ゾンビ言うんはリビングデッド言うもんぜよ。生ける屍、それがゾンビじゃ。けんどわしは違う。わしは坂本龍馬ぜよ。映画かい。ゾンビっちゅうんは死体が動いとるホラーじゃ。そうじゃろ。かあ、まっこと恐ろしいもののけじゃ。クソーてクソーて鼻つまんでようやく向き合える。そいがゾンビ注文じゃ。ええか、わし。恩師の言うことはようわかる。わしは確かに何年も前に死んどる。けんどわしはゾンビじゃないんじゃ。知っとるじゃろ。坂本龍馬ぜよ。ああ、そうじゃそうじゃ。確かにわしの腰から下はどういうわけかクラーケンじゃ。これについてはわしもようわからん。気がついたらそうなっとった。うじゅるうじゅる言うとるんけど何かの手違いじゃ。運命のいたずら言うもんぜよ。もうそのコルトパイソンをしまうがぜよ。弾を込めるのをやめいて。わかったわかった。恩師じゃ話にならん。最終手段じゃ、武田鉄矢を呼んでくいや。同時刻、都内某所、俳優武田鉄矢はくしゃみをしたのです。気持ち悪い話だな、なんだこれ。
京都市ラジオネーム、ラジオ用ボンド。お父ちゃん、兄ちゃん、聞いてほしいことがあるんだ。俺は、天才外科医、54歳。仕事の流儀とかで紹介されたことも、紹介されたりもしたし、テレビで特番も組まれたりもした。リアルブラックジャックとか言われたり、リアル清水明とかも言われたりした。リアル清水明だけは意味わかんねえ。光栄だとその場では言ったけどもね。今日の患者は4人。俺くらいになると有名人からもお願いされたりする。もちろん順番に治療する。そこが仕事の流儀かなって。リアルに仕事の流儀の取材で答えた。今日は4人のうち2人が有名人。2番目の患者は一般人の竹内さん。足を骨折している。足の骨折の手術はリアルに5分で終わる。次は芸能人。名前は聞いたことないけど、どっかのピッチャー。急にベンチ殴って手の指を骨折。こいつはアホ。リアルにアホ。4番目も名前は聞いたことないけど、DJ とか言ってた。多分アホ。日本語でマイケルなんちゃらとか名乗られたけどよくわかんねえ。自分のスポーツカーの吸い殻入れにチンコ突っ込んで取れなくなったった。なってた。絶対アホ。リアルにアホ。これは、まず車の解体から始める。最初の手術はこの話を聞いているお前。なんで俺の心が読めてるの？ダメダメ。動けないように麻酔したから。よくわからないけど、依頼来てるからさ。リアルに。終わりです。なんすかこれ。リアルにじゃねえよ。そんな感情なんだよ。じゃあ続きまして。鳥取県ラジオネーム、稲葉の白うなぎ。お父ちゃん、兄ちゃん、聞いてほしいことがあるんだ。9月10日。今日も9時に家を出て、夜の8時に帰宅。コンビニでちょっとしたおつまみと、お酒と、弁当を買って帰る。夜、酒を飲みながら一人、テレビを見たりラジオを聞いたりして、今日も一日終了。9月11日、今日も9時に家を出て、夜の8時に帰宅。コンビニでちょっとしたつまみとお酒と弁当を買って帰る。夜、酒を飲みながら一人テレビを見たりラジオを聞いたりして、今日も一日終了。9月12日、毎日同じ生活だ。今年に入ってから日記をつけ始めて9ヶ月、怖いくらい毎日同じことを書いている。そんなことに気づいたとき、一体何が楽しくてこんな生活をしているのか理解できなくなった。こんなことしてたらダメだ。そうだ、誰かと暮らしたらもっと楽しくなるんじゃないかな。よし、俺が一緒に暮らしてあげよう。これだけ同じ生活を繰り返しているあの子だ。きっと喜ぶに違いない。そう思い立ったとき、僕はベランダにそっと双眼鏡を置いて出かけた。怖っ。危ねえな。キモ。よし、俺が一緒に暮らしてあげよう。やべえ。その一文でヤバさが増すな。ラジオネーム、股関節痛。お父ちゃん、兄ちゃん、聞いてほしいことがあるんだ。どうか探さないでください。書き置きでごめんね。僕は旅立ちます。一歩踏み出します。生まれてこの方、夢や目標なんて持ったことがない僕に、大きな夢ができました。そう、佐野日向子並みのウエストを手に入れることです。驚異のウエスト51センチを誇るグラドル界の超新星、佐野ひな子に憧れて、僕は骨盤矯正、人類未踏の地へと歩みを進めます。現在、小錦とあけぼのの
両脇から、腰骨を締め上げさせる日々に向けてスケジュール調整を進めています。もちろん過酷な食事制限にも挑みます。1日に玄米4合と味噌と少しの野菜増し増しとニンニク増し増しと油辛めで極太縮れ小麦麺をいただく所存であります。かかとの骨がピンヒールのように尖り、肺がアドバルーンのように膨らみ、ペニスがメビウスの輪のごとく八の字に永久の回転を続けてしまう代わりに、ライズアップに3日通った程度の体重減少が見込まれるという、ドイツで対戦中に開発された銀色のダイエット薬もすでに20ダースほど eBay で落札しております。しかしあばらを抜いたり脂肪を吸引したりと外科手術に決して手を出さない僕は、整形は嫌だとヒアルロン酸注入は OK だと思っている主婦と同類なのでしょうか。それだけが気がかりです。それでは次の皆既日食でお会いしましょう。 Be my baby。あ、終わりです。なんガチ感強えな今日。うん、そうだね。俺ネタじゃねえんじゃねえかって思ってきた、ね、いや、ネタでしょ。ほんとちょっと怖えな。気持ち悪いな。なんか変な、なんか、うん、うずくような調子の悪さっていうか、うん、そうだね、うんうん、家族に関しての調子よりこういう感じなのかな。なんか飲み込まれ始めてるっていう感じがあるわ。危ないね。うん。深いとこまで行きそうだな。一回抜け出す可能性、うん、ね、必要あんのかね。うん、じゃあ続きまして愛知県ラジオネーム二階角部屋。お父ちゃん兄ちゃん聞いてほしいことがあるんだ。いっせっせーのよいよいよい、草のひとしが里に来る。筋骨隆々大男、酒をあけよか持ちつこか、かわいい我が子も差し出そか、うちの姉さはどこ行った、草のひとしに食べられた、草のひとしは落っこちた、地獄の亡者も食べられた、ポンポンひとしがつくまりは、いとし姉さのガシャドクロ、観音様はおかんむり、草のひとしを木に変えた。この木何の木気になる木、名前も知らない木ですから、名前も知らない木になるでしょう。これ俺ゾッとするわ、ちょっと怖い。気持ち悪い、それそこの銀色の箱に入れて。サイコボックスね。Go to the サイコボックス。すげえな。段階踏んだ上で、より気持ち悪いわ。愛し姉さんのガシャドクロ。ガシャドクロ。すげえな。調子いいんだろうな。俺待って、俺ポンポン、愛しがつくまりは、愛し姉さんのガシャドクロ。俺これ多分だけど、ずっと頭に残る予感がするわ。気持ち悪い。頭に残るな、なんか。うん、ラジオネーム、ミートパイ奥野。お父ちゃん、兄ちゃん、聞いてほしいことがあるんだ。今日は、本命会社の集団面接。この日のために、企業研究を突き詰めて、面接対策も嫌というほど重ねてきた。右隣の短髪が自己紹介を始めた。練りに練ったであろう1分間の自己 PR をきっちり決めてくる。この後が僕の番だと思うと、心臓が張り裂けそうだ。単発が締めの言葉を述べた後、一礼。席に着いた瞬間、椅子が騒音とともに爆発した。気が抜けない。完璧に見えた自己紹介の中で、面接官が気に食わないことがあったのだろう。次の方どうぞ。機械のような面接官の声が促してくる。心の中で十字を切り、椅子から立ち上がろうとすると、ピンポーン。左隣の女子大生の頭には、ご機嫌なシルクハットを模した早押しハットから、
回答権を得た印である盾札が悠々とそびえ立っていた。しまった、チャンスは平等である。それがこの会社の社訓であるというのは分かっていたはずだ。本当に気が抜けない。左隣の女子大生が爆破されたのを横目に自分にカツを入れる。次々に散っていく挑戦者たち。面接で噛んだもの、回答を間違えたものが爆破されるのは論外。もちろん突然ドロンコ丸バツクイズに正解してレイを首からかけられた人が V サインを知った途端レイが爆発したのにはおしっこを漏らした。ようやくゆで卵をポングひたいけつで。ようやく回答権を得た私。面接官が問題を読み上げる。自然界の中でピンポーン。しまった、焦りすぎた。頭をフル回転させる。これまでの傾向から問題文を推測し回答を導き出す。フィボナッチ数、ブー。床のパネルが縦に割れ落下していく。どんどん小さくなる光の穴を見つめながら僕は思った。あ、ゲオで借りたシュレックの返却、今日までじゃん。めっちゃ調子いいな。いやー、綺麗な。瞑想してんな。一旦初心に戻ろう。怖い、ちょっと。行き過ぎてる。そこ行った。怖い、怖い、危ない、危ない。アルコ&ピースのオールナイトニッポン。アルコ&ピースの坂井健太です。平子祐希です、はい。今日のテーマは、坂井先生の漫画原作大募集。坂井が描く友情、努力、勝利をテーマにした王道のスポコン4コマ漫画、健太のアイディアを募集しています。はい。今のところ3コマ目まで、決まりました。はい。まず1コマ目。はい。さらち、ですね、ラジオネーム。うん。退部届と書かれた封筒を握りしめた健太、吹き出しで俺はもう決めたんだ、とつぶやいている。はい。そして2コマ目がトゥルーマンショー。うん。そんな健太を屋上から見下ろし、くだらねえ、とつぶやく金髪の男。うん。そして3コマ目が、うん、社に構えたちびこん送ってくれました。マイティーソー先輩が握りしめた入部届けを下からヤギがむしゃむしゃ食べる。うん、OK、で、ついに最後のコマを、はい、決めていきたいと思いますけれども、じゃあまずこちらから。ラジオネームブーミン、ケンタのセリフから始まります、うん、それからいろいろあってわしらは全国制覇したんじゃよ。へえ、おじいちゃんすごい。僕も大きくなったら制覇する。これ息子の嫁。おじいさん、マイティさんが将棋を指しにいらっしゃいましたよ。かん。何の部活だよ、結局。それわかんねえんだ。マイティが将棋指しに来て。続きまして、東京都ラジオネーム、ゴマチョ。体育館に、マグニート副校長が、また喧嘩ですかと入ってくる。終わってねえよ。だから俺、マグニートとかもいいんだよ、もう。マーベル集まんなくていいんだって。続きまして、神奈川県ラジオネーム、松。椅子に座り、窓の外を見ながら、わからんもんですなぁ、とつぶやく。マグニート校長と隣でうなずくマイティーソー先輩。なんでマグニート副校長とか校長とかもうぶれるしさ、北海道ラジオネームバスケットカウント。そのヤギにまたがり日本ダービーを制す武豊のガッツポーズの拳のアップ。実況変だな多分ね。いや、どうしよう。続きまして、ラジオネーム、子供スター、うん。お腹いっぱいになって、芝生に丸まって寝るヤギ。ヤギを挟むようにして、青空を見つめて眠る金髪とケンタ。ケンタの横には、ビリビリの退部届け、うん。ケンタは、青空に手を伸ばして言う。うん、今度は、レフトフライ、取れるかな。
ちょっといいぞ。来たぞ。よくまとめたな。おう。それいいんじゃね。どう？お豆。うん。どう？じゃあ、これも一応ちょっと読むから、ちょっと判断して。うんうん、神奈川県ラジオネーム、とりあえず白滝で。木に止まったフクロウが一言。湯間は、いや、ごめんなさい。え、噛んじゃったからダメ？ダメ。俺、ごめん、言わして言わして。言いたい、いいかい、ごめん。いいよ。木に止まったフクロウが一言。夢は逃げていかない。自分が夢から逃げていくのだ。いいわ、もういいわ。読まなくてよかったね。これでしょ。これ、さっきのやつ。投げんだよな、お腹いっぱいになって、うん、芝生に丸まって寝るヤギ。ヤギを挟むようにして青空を見つめて眠る金髪とケンタ。うん、ケンタの横にはビリビリのタイム届け、うん。ケンタは青空を、うん、に手を伸ばして言う、うん。今度はレフトフライ、取れるかな。ああ。さあ、ちょっと、あれだな。うん。イメージがこう、なんか、わかねえな。いや、それイメージとか、そういう問題でもない。ちょっとは、二人で再現しましょうか。今のこの4コマを、うん、ちょっとやってみてわかることも多分あるから。ラジオ上で、うん、無理でしょ。いや、原作通りに演じてもらえばもういいですか、平子さんも。むちゃくちゃ、これだって、配役だってどうすんの？いや、ちょっとだから一旦お知らせ挟んで、その間にちょっと考えますから、うん、ちょっと BGM とかも、AD のサイトをちょっと用意してもらって、やりましょう。いや、これ演じたってわけわかんない。ちょっと一回やって、イメージ。ラジオドラマみたいになるじゃん、わけわかんない。共有しよう、イメージを。やべえ、ラジオドラマだよ、ただの。アルコ&ピースのオールナイトニッポン。さあ平子さん、4コマ漫画ケンタの再現やりましょう。できねえと思った。 OK やろう。 BGM ちょうだい。あ、バイバイ、またな。あ、また明日な。あ、ごめん、ちょっと今日用あるわ。あ、またな、じゃあね。職員室、来ちまった。でも、俺はもう、決めたんだ。くだらねえ。今度はレフトフライ取れるかな。酒井先生の次回作にご期待ください。ピースのオールナイトニッポン。アルコ&ピースのオールナイトニッポン。この番組はブルボン。以上、各社の協賛で東京千代田区有楽町日本放送をキーステーションに全国36局ネットでお送りしました。はい、あっという間ですが、そろそろお別れの時間です。あっという間ではねえよ。なんなんだよ、さっきのよ。いい加減にしなさいよ、本当に。しゃべえな。どうすマイティーソー先輩の表現どうやりゃよかったんだよ。ねえよ、よくヤギが出たよ。よくヤギあのスピードで、すげえな。マイティーソーどうする、すげえ。わかんねえだろ、あれだけじゃ。あのこれマジで、あの僕書いてホームページにアップしますんで、あのオールナイトニッポンのアクセス数ランキングで1位になったらジャンププラスにマジで投稿します。あ、そう、はい、1000兆円すぐですよ、これで。いや、でも1000兆円稼いだとしてもマーベルにも結構入れねえといけなくなるぞ、もうこれ。マイティーソー先輩入れたわけで。そう考えてなかったな。権利結構ガッツリいかれるぞ、お前そこ。それでも1000兆円ですからね、知れてるでしょ、多分ね。メールが来ております。鹿児島県ラジオネームコングラ。なんだろうこの気持ち。最後ディスる用意してたんだけど、なんていうかすごく良かったわけじゃないし、でもつまらなくないし、嫌いじゃないって感じ。
こんな気持ちになった作品は初めてすごいわかるなその感じ続きましてラジオネームペリーコ6年エンドロール後のここ豆で電柱の影に隠れながら頑張ってと拳を握るクラスのマドンナウルバリンちゃんだなんだなマーベルだからダメなんだってばどうこれアキラのあの大きさの本で表現するのこれ出版社の号どんな号出すんだよこれ番組ではあなたからのメールを募集しております。コーナーは元気いっぱい酒井ちゃん家族アルコ&ピースの1週間、そして相棒コンセルト休みます、詳しくは番組ホームページをチェックしてみてください、そして牛島くんよろしくハードコアな取り立てを見せる有料携帯サイトもぜひ取り立てないよこれはあとポッドキャストもやってるので、興味がある方はぜひ。いやーすごかったな、めちゃくちゃだったな本当もう持ってかれそうになったわ自分で読んで。あと俺のその2コマ目のあのちょっとあの金髪ヤンキーが出てくる時のあのラスボスみたいな音楽がもっと他なかったのあれ合ってんのかな。いやいやしょうがない、この短時間でね十分だとは思うけど、あそこでもまたね、ね BGM の街もすげえ緊張するしな、なんか泣き石ただ3コマ目のだからマイティーソーが表現しきれなくて、ただめーって言って髪ぐしゃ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 ってね、いた想像してほしいね。あそこだから家で書きますから、それはマイティーソーも僕が書いたところでなんだからさ書いたところでよくわかんないんだから、いつかだからジャンプとかに乗せますから、そこを目指して頑張りますから。まあでも意外とこういうとこからだからな期待しましょうはい、そんなこんなの今週です。お相手はアルコ&ピースの酒井健太と平子祐希でした。来週も何卒